寒い。え、寒いの？寒いの？わかったわかった。もうちょっとでお昼にするからね。もうちょっと待っててね。はいはい。まあ、暑い？大丈夫？うん。濡らすからね。どこか痛い？びっくりしたね。どっか痛い？どっか痛い？お腹は？お腹は痛くない？お腹痛い。じゃあちょっと見てみるね。ああそうだね。顔出してる。ちょっと待って。顔出してる。よいしょ。はい、出てますね、ちょっとね。診療の先生に電話して、あれだったらもう看護師さん今日はキャンセルするから。あ、そうだね。なるほど。これがさ、すごい海外のショッピングカーの匂いがするんだよね。どれ？これこれ。する？今混ざっててそんなモールには行きたくないなって今思ったけど混ざった。混ざったね。鼻開けちゃった今。お腹痛いのは治ったね。ちょっと待って、ね。ちょっと待って。はいはいはい。ちょっと待ってね。お腹痛いのは治ったね。肺が苦しいなって感じする？ここ。肺が苦しい。わかった。先生にちょっと一回連絡するね。で、ちょっと見てもらおうかね。ちょっと待ってね。朝ごはんは食べられそう？朝ごはん。朝ごはん食べられそう？ご飯食べれそう？ちょっと待って。ご飯は食べられそう？熱測って、それでも、もう先生に連絡しよう。食べたね。ごちそうさま。すごいね。機嫌悪い。痛く。痛く。痛くする？いってらっしゃい。いってらっしゃい。やっぱ調子悪いんだね。先生には連絡してあるからね。ちょっと待ってね。先生からの折り返し待ってるから。はい、わかりました。ありがとうございます。はい、失礼します。認めるべきか国会で議論されています。じいじい、先生がお昼ぐらいに来てくれるって。しかし、少しね、熱があるから、どうしたのかなって見てくれるから。お昼ぐらいにね。だから大丈夫だからね。はい、じゃあちょっとね、飲むよ。ちょっと、顎を引きます。はい、引きます。ごめんね、ちょっと熱測る。息止めちゃダメよ、じいじい。息止めない。ちょっと熱測らして。少し下がってきてるんだけどね。ああそう。だから大丈夫よ。ちょっとごめんね、じいじ。ちょっとおむつ見せてね。
出てるからちょっと変えるね。ちょっと待って。あ、うん、ちょっとね、お腹の調子も良くないね。ちょっと待ってね、ジージー。うん、これでいいから、これでいいから、私が支えてるから。本日2回目だね。もうお腹すっきりしたんじゃない？ちょっとギャザー整えるからね。はいはい、ちょっと待ってよ。ちょっとうんち踏まないようにして、せーの、よっからせ、せーの。じいじ、息止めないで。ああ、息止めないでね、苦しくなるから。在庫は万が一の時に貯めていいと思うんですけど、あのこの粉の方は抗生剤なんで、今日もらったら一回お昼って感じなんで、まあ、はい、2時3時とか行かれますかね。おむつ変えたら向こうでご飯するよ、夜ご飯ね。で、あ、いっぱい出てるね。あ、多分熱は下がってると思うんだ、抗生剤飲んだから。だからいっぱい食べよ。ね。今日はね、向こう行ってないからね。寂しかったね。うん、大丈夫よ。何も心配な。せーの、さん、はい。ちょっと待って。はい。お返事上手だね。で、向こう行ってちょっと熱測るから一回ね。はい。はい。よくできた。よし。足乗せまーす。はい。ちょっと待って。はい。よく噛んでね。よく噛んでね。うん。うん。慌てないで、ジージ。慌てない。違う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 。こっちだから。まだ入ってる。認知症患者のサポートだな。ドクターブレイン。違うよ。まだ入ってるでしょ。かわいい。あ、よく食べました。はい。ジージ、お茶飲むよ。みたいになってるんだよ。見つけたタイでももっと開いてるよ。せーの、さん、はい。おお、足が。おお、大丈夫よ。そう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 。ここに来てくじ運がぐっと上がったね。また当たったよ。また当たったの。よう当たるね。宝くじ買いに行こうか、一緒に。当たるんじゃないかな。あ、うんちしてた。やっぱりお腹ちょっと。ちょっと待って。今日3回目だね。宝くじ買いに行こうね。そこは物が良かった。7億円だっけ？一番大きいやつ。知らない、そんなのあったの？そんなんだよ。あ、どうする？死ぬね。ああ、おばちゃん。ねえ。何買おうかね。
アガルテポ。アガルテポ。アガルテポ。赤い鉄砲。赤い鉄砲買うの？赤い鉄砲って結構威力強いの。あー、そうか。うん。赤い鉄砲って何に使えるの？なんだろうな。明日の朝、宝くじの当たり番号教えてね。あー。うん、ありがとう。ねえ。あー。ちょっと深いです。あー。ねえ、笑っちゃうね。